먹겠습니다. いただきます。11時ぐらいから暑くなったよね。急にね。ねえ、うん。ここに乗せて食べて。まだちょっと淡いか。うん、でも香りがする？香りがいいね。いいよね。うん。おいしい。これわかります？このね、綺麗にさ、平べったいチヂミじゃなくて、ね、めっちゃ気持ちいいと思ってくれる。どう？美味しいよ。美味しい。こっちの方が素材の味が。そうよね。レモンも美味しいけど、これも美味しいよね。ほんと柑橘の味がする。するよね。どう？ね。これあえてだけで。このさ、魚醤の旨味と酸味がいいね。ああ、いいわ。今週日曜日のレッスンこれ作って持っていこうかな。ね、喜ぶよね。もうちょっといりますか？いい？本当に？まあ夜も楽しみだな。何作ろうか。何作ろうか。私は2日連続でもいいですよ。めっちゃ美味しかったので。昨日の献立。とりあえずこの1週間もう一回繰り返してもいいですよ。めっちゃ美味しかったので。どうぞ。最近プラントがさ、結構魚コーナーそこ何気に充実してると思うね。前より良くなったよ。そうだよね。チーフが変わったのか、前よりめっちゃ良くなった。じゃあ結構一本も塗ってるからさ。しかも私が毎日スーパー行く理由分かるでしょ。あなた昔どう言ったの？1週間に1回でいいじゃんって言ったんだよ。超楽しい。買い物。
こから喜ぶ顔が思い浮かぶね。これも山椒の実もね、多分1年後はめっちゃ美味しいとだ思う。と思う。ねだから買い占めてもう山ほどつけてもいいよね。そうだよね。市場に行ってうん1箱わあ、今日の私の一番これ。このトマト美味しかった。すそうごい甘いトマトだね。私を呼んでたの。もうね、ほら普段そんなにトマト買わないじゃん。そうだよね。もうね、目が合っちゃって連れてってって言うわけよ。ああ、もうね、もうドキドキしちゃって買わざるを得ませんでした。どこで？輝け。こういうのが運命っていう。誰のか見た？ちゃんと。またありますよ。次もほら。推し農家って必要だよね、やっぱり。推し農家は必要だと思う。推しの農家。いる。ほら、京子さんみたいな。いいですね。おかわりどうぞ。ごちそうさまでした。